じいさん。ようやく総隊長も、もはや戦力に数えられる隊長は君一人だ。君が倒れれば五艇十三隊は文字通り崩壊する。おごるなよカワッパ。この足を切れると思うてか。すでに切っている。おざけ。愛禅宗助捕らえたり。本当に私の腕なのかい。これも完全催眠じゃというか、腹に刺さった残白刀の霊圧を読み違うことなどない。炎熱地獄。お主の今までの戦いその全てが老解結構。お主にはわしと共に炎熱地獄で死んでもらう。早う下がれ。他の大使たちは皆覚悟はできて一矢持って大役を中止。後ろだじいさん。なぜ竜神弱火の炎が消えた。他の全ての能力を捨ててただ一点のみに特化させればその最強にも対抗。ワンダーワイス、ワンダーワイスマルジェラ、エスティンギル。ワンダーワイスの役割は君の竜神弱火を封じること。ワンダーワイスは言葉も知識も記憶も全ては宝玉の石だ。ワンダーワイスが全てと引き換えに手にした能力の前に君はなすすべ。竜神弱火を封じればわしを撃てると思うてか。わしより強い死神が千年生まれとらんか。復元したつもりはなかったんじゃがの、息のいいやつじゃわい。読み動作がないの、改造というだけのことはある。お主の攻撃は一直線すぎる。なんじゃ、しまいか。総括。哀れ、感情は削り取ってもらえなんだか。ホローとなった魂に意味などない。そこに意味を与えてやることの何がむごいという。その魂を粉々に打ち砕いた君の方こそ。そうして言葉を軽んじる君は私の言葉を聞き逃す。エスティンギルは竜神弱火の炎を封じるためだけに作られた。あったはずだ、すでに刀から放たれた炎が。ん？さあその炎はどこへ。己の発した力のすべてが無差別に一瞬で炸裂すれば。あれほどの爆炎をこれだけの被害に抑える。君がその身で抑え込んでいなければ地の張った脆弱な結界など消し飛ばし、君のおかげで私の世界は守られた。山本源流祭、君には殺しはしまいなどと私の剣でとどめを刺そう。波動の96、一刀火槍。殺し損ねたな、黒崎一護。傷は負わせた。傷？消息再生。
私が捕虜化などすると思う。これは主に対する防衛本能だ。それは宝玉だ。これが君の霊圧か。素晴らしい。よく成長したものだ。君は朽木ルキアと出会い、石田ウリュウとの戦いを経、自らの残白刀の力を知り、ザラキケンパチとの戦いで、挽回への足がウルキオラとの戦いで、どうやらそれ以上の力を手に入れ、君の今までの戦いは全て私の手の上だ。助けたいか。当たり前だ。一つだけある。刀をよこせ、死神。死神ではない。いっぱいいっぱいまで追い込んで、あの一撃をかわすのなら切らせない。誰かを守るなら死なせない。誰かを守るなら、攻撃するなら切る。絶対に、絶対に助けてやるからな。なんだ、やれあって生きるじゃねえか。私が信じられるか。当然だろ。天差残月。そんな猥小な挽回などありはしない。全て叩き落としただと。切ると誓った者にのみ見せる姿。終わりだ、黒崎一護。てめえに死なれちゃこっちも困るってよ。なんや、もう捕虜化してしもたんですか。銀貨、これで終わりですか。心配する必要、これから始まるんだ。何者だお前。あれよ、ミー。残白刀に
ホローの仮面もうわかるやろ。俺はバイザード、お前はそっち側におるべき人間やない。アイゼン様、平子真嗣たちが黒崎一門に接触したようでございます。ウルキオラを呼んでくれ。彼に現世に行ってもらおうか。挽回天差残月、探す手間が省けたってわけだ。出て、こんな奴相手に残白刀まで使うのか。うるせえっつってんじゃ。何なんだこいつら。どうか平子や俺と。せえくそ、潰れて消えろ。どうも。以前様には報告しておく。あなたが目をつけた死神もどきは殺すに足りぬゴミでした。その顔やっとついたみたいやな。俺らの仲間になる決心。カナメか。はあ、全て準備が整いました。立てよ立てよ立て。バカだ。俺の戦いがてめえの手の上。なんだよそれ。どういうことだ。声よ、そう声を荒げるな。黒崎、君こそが私の探求における最高の素材になる。これまでの人生でホローを目にしたことさえなかった君、朽木ルキアと出会ってすぐにホローに襲われた。死神としての戦いに慣れ始めた頃に、それまで霊圧の捕捉さえされなかった朽木ルキアが、それぞれ皆君の力が彼らの力と拮抗した状態にある時に、襲撃は偶然だと思ったか。信じられないか、私の言葉が。今までの戦いが全部てめえのせいだと。全部てめえがそう仕向けたってのか。ルキアに会った時から俺のことを知ってただと。筋が通らねえじゃねえか。君は今の私の言葉は嘘だというのに、その時の私の言葉は嘘ではないという。同情しよう。この世界には最初から真実も嘘もない、ただ厳然たる事実のみ。そうするより他に生きる術を持たないからだ。世界の大半を占める力なき者、自らを肯定するに不都合な事実こそが、朽木ルキアを現世駐在の任に就かせたのは誰か。副隊長たちへの報告に君たちの進行方向に関する情報を加えたのは。一つ聞きて。俺があんたの探求の最高の素材になると確信した。一体いつそう確信したんだ。最初からだ。適当なこと言ってんじゃん。私は君が生まれた時から